最新 AirPods から異音。複数ユーザーが報告した症状とは？ Apple ファンサイトで、このような投稿がされました。何をしてんの？天下の Apple 様の最新イヤホンでそんなことが？ちなみにその時の詳しい状況は？その時飛行機は高度11組あたりを飛行していたそうです。某ファンサイトは AirPods のイヤーチップの密閉性がこの症状を生んだと考えているみたいです。他にも風切り音や笛のような音が鳴ったという報告があるから、ぜひ次回作以降やアップデートで改善してほしいものだな。